今日の漢字分解は、切るです。7と、刀で、切るです。次に、この漢字の言葉です。切る、切る、切って、切って、大切、大切、親切、親切。最後に、漢字の書き順です。今日は、この漢字について勉強しました。お疲れ様でした。